はいどうも、マシロチャンネルです。どうも、小柳スポーツの小柳です。はい、今回も小柳スポーツさんにやってきてるんですけど、もう12月目前ということ で、はい、またもう冬休み、そしてクリスマス、お年玉と、はい、入っていくんですけど、はい、実はこの動画が上がると同時に、はい、小柳スポーツさんからあるものが販売されると、はい、そうですね、ちょうどこのタイミングですよね。このタイミングです、はい、ということで、はい、ちょっとその商品の紹介を今日はしてもらおうかなというふうに思います。了解しました。で、グローブですよね。グローブです、はい、グローブと、あと少し前の動画で紹介しました小柳スポーツの年末ジャンボ、はい、はい、あれもちょっとまた商品、景品の方が入ってきてるってことなので、ざっくり、はいはい、ちょっと見せてもらおうかなというふうに思います、はい、その景品、はい、どうやってゲットするのっていうのは、はい、この動画をまず見てもらってから、そうですね、はい、お願いします。ではまずその入った今日発売のグローブっていうのを、はい、先に見せてもらおうかなと思います、はい、お願いします。はい、こちらになります。こちら、はい、JB さんのオリジナルモデルですね。出ましたね、はい、これはもしかしてこの前見せてもらった KSP の、あ、そうです、 KSP 型になります、はい、なのでちょっと黒なんで映りづらいかもしれないんですけども、はい、JB-小柳スポーツ、はい、はい、KSP 型ですね。小柳スポーツの KSP 何でしたっけ、もう一個ありましたね。これすごいプレイヤー向けですね、はい、はい、これがこのちょうどこの時間から販売開始ということで、はい、まずこのグローブの特徴っていうのを教えてください、はい、特徴としたら、まあ、これ今片付け済みのサンプルがあるので、はい、あれなんですけども、これ今開かした状態なんで、結構こう開かしてウェブした薬指側っていうんですかね、はい、掴みと当てもいけるっていうのと、はい、そうですね、これを紐を変えることで、はい、で変身するんですよね。変身します、はい、詰めると、はい、今度は結構ウェブ下寄りで掴む形になります、はいはい、なんで、1個のグラブでプレースタイルに合わせながらグラブを変えられるじゃないですけど、掴みで最初使っていって、はい、まあ、上手くなるにつれて多分どんどんちょっとグラブ開いてくると思うんですよ、はい、こうやって、はい、でもう少しこの薬指側使いたいなとかになってった時に、1つのグラブでそれをちゃんと全部こなしてくれる。なるほど、新しいのを買うというより かはこのグローブが進化する。そうです。で、あとはもっと分かりやすく言うと、このグラブを使いながら自分のプレースタイルに合ったグラブにどんどんなってきます。例えばですから、こう使ってって開いた状態で掴んでいけば、どんどんこっちの小指側が効いてくるんで、ウェブ下が深くなってもっとこの奥で取りやすくなって、で、あとは極端に土手、親指のこのまあヒンジ部分っていうんですかね、曲がる部分と小指の曲がる部分、ここを広くしてないんで、はい、手のちっちゃい子、極端に言うと僕今手こんだけ出しちゃうんですけど、出したとしてもしっかり握れるんですよ。なるほど、まあ、中学生とかでも使えて、はい、大人でも使えて、はいはいはい、っていうコンセプトでちょっと作らせてもらったグラブですね、はい、この前も小柳さんにノックを打ってもらって、はい、自分を2種類、はい、その開くバージョンと掴むバージョンを使ったんですけど、はいはいはい、やっぱり、はい、結構違いが出ますので、違い出ますね、はい、一度で二度おいしい。そうですね、言ってましたね、はい、というのがこの KSP、はい、で今回出てきたのがこの新色。新色です、あの、はい、完全僕の好きな色で作りました。そうですよね。まず本体側は黒になります。黒、はい、はい、JB さんの、まあ、黒とオレンジ僕すごい好きなんですけども、特に黒が、まあ、艶感とかもかなりいいですし、なんかちょっと悪そうな感じですか、そうですね、怪しい感じして、ちょっと怪しいですよね、はい、はい、これが限定で、限定で10個、10個、はい、はい、作りました。なるほど、はい、っていうので、じゃあまあ本当にこの時間から小柳スポーツさんにお問い合わせしてもらって、はい、わかりました。ブラックにパープルステッチが入るといったところでしょうか。です、はい、で一応まあ紐もチョコレートにして、はい、一応全部高校野球対応カラーになってます。ちょっとまあ特徴としてなんですけど、はい、普通のグラブって多分新品の時、まあ、これちょっと片付いちゃってるんですけど、全部紐通ってると思うんですよ普通は。あ、はいはいはい、とうちすいません、これ半製品という形で全部開いてます。この状態からなんで、ちょっと刺繍色になってしまうんですけど、刺繍入れたいとか薬指リングつけたい、あとはなんですけど、例えば軟式で使うんで軟式仕様にしてほしいっていう時に、はい、グラブ見てもらうと、この黒いの平裏の皮です。これ平裏の皮で、このオレンジの当て側なんですけど、当て側を外すこともできます。あ、薄くみたいな、薄く、はい、はいはい、っていうのも可能なんで、あの結局うち JB さんのグラブここにいた時、この状態のグラブを全部バラして、はい、グリス入れ替えてから片付けするんで、ちょっと手間なんですよ。あ、そうですね、こっちの方が都合いいんで、はい、この状態になってます。あと細かい点でいくと、ここU の字に切れてるんですけど、はい、ここにグリスがしっかりこっちとこっちくっつくよりもちょっといじくってあります。あ、なるほど、はいはいはい、この真っ平らだとちょっと食いつき悪かったんで、ちょっと奥でもしっかり、よくあのここ浮くと嫌じゃないですか。あ、そうですね、はい、ここっすね、はい、よく浮く、ここをなるべく浮かないようにするために、ここを U 字に切ってあります。なるほど、はい、じゃあ本当にお客さんとこう相談しながら、こうしてほしい、ああしてほしい、全部できるので。わかりました、はい、なので、まあ、組まれてない状態で販売すると、10個、はい、販売いたします。はい、ありがとうございます、はいはい、でですね、ちょっと聞きたいことがありまして、はい、まあ、1年以上前の話になるんですけど、はい、小柳さんに、JB の方っていうのをいろいろ紹介してもらったじゃないですか、はいはいはい、それで結構、まあ、今年、はい、もう12月ですけど、はい、多分1回もやってないんですよまだ。あ、はい、そうっすね、そうなんですよ、はい、でコメント欄とかで JB の特徴を教えてくださいっていうのがあったんで、はい、ちょっと簡単にでいいんですけど、はい、型をこう見せてもらって特徴っていうのを教えてもらってもいいですか。了解です、はい、ちょっと片付け済みいじってある部分もあるんですけど、いいですか、ね、はい、大丈夫です、お願いします。スタログ品番通りでいくと、まず4番、
4番クロスウェブのタイプですね。4番ちょっとこれ肩ついてるの今貸しちゃってるんであれなんですけど、指股まず入ってます、はい、手口狭いです。狭いですね、はい、ここ、はい、はい、で土手広いです。奥行きもあります、はい、どちらかというと結構こうしっかり掴む系のグラブですね。なるほど、はい、ポケ面めっちゃ広いんですよね。広いです、はい、広いんでこっちも使えるんですよ全然、はい、なんですけど奥もしっかり使えるんで、はい、シニアの子で行けば内野のオールラウンド1年生とか2年生だったらある程度の大きさもあるんで、はい、しっかり掴めてこっちも使えるんで、はい、オールラウンドに使えます。で高校生だとどちらかというとセカンドショート向けかなっていう。例えばですけどゴロをさばくメインのこっちゲッツーとか、はい、ここだけじゃないですか、こっちも使うじゃないですか、はい、なんで安心して取れるこっち8割こっちでタッチの時にこっち。あ、なるほど、はい、はいはいはい、で使いやすいです、はいはい、004ですね。004ですね、はい、で次が 4S、 4S、はい、ラベル横にあるやつですね、はい、で 4S はこれ肩ついちゃってるんですけども、窓は基本ちょっとこんな感じなんで狭めです。土手も狭いです、どちらかというと。なんでかなりこう開かせれます。おお、確かに、はい、これはあれですね、一回小柳さんとあの狭山スポーツセンターで、はい、ああそうです、そうです、やったやつです、はい、はい、ウェブ下というよりかはこの中央から、はい、薬指の方をメインで使いやすいタイプですね、はい、であとは今これ片付けでちょっとこう開くようにしてしまってるんですけども、ちょっと片付け方法これと本来違うんで、そっちの方で肩をつければなんですけども、小ぶりのつかみにもいきます。こんなイメージで、あー奥で、奥で、はいはいはい、中学生であれば、まあ、セカンドショートでつかみたい、うんうん、っていう子なんかにはまあ大きさ的にはちょうどいいかな。なるほど。と次が5っすね、5005ですか、はい、はい、サード用です。サード用、あのポジションの位置になってるんで、でサード用のは窓はさっきよりちょっと広めで、土手はそんな広くないです。で指股入ってないです。はい、がっつり奥で掴む感じです。なるほど、指結構長いですね。長いです、はいはい、長いん でそんな深くないんですよ、思ったほど。なんで奥でしっかり掴みながら握り替えもなんかしづらいかなっていうのはあんまりないかな。中学公式であれば内野も外野もという、まあ、ちっちゃめの外野なのかなって、はいはい、小指2本でも全然こうやって使えるんで、はい、で、高校生とかであれば逆に言うと大きさあるんで、本当オールラウンドとして多分外野でもいけなくはないかなっていう、はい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 、次が6か006 6ですね、はい、あんまりうちを注文ないんですけど、窓を広め、土手広め、サイズ大きめです。ちなみに内野手で一番大きいのはどれになるんですか、はい、一番大きいの6です。6実は6、はい、これ29.6センチとかかな、ちょっとインチ表記なんであれなんですけど、はい、結構でかいです。確かに、まあでかいですね見た目も、はいはい、中学公式だとここが広いんで手のちっちゃい子はちょっと握りづらいかなっていう、ついてこないみたいな、ついてこないと多分指この辺になっちゃうんで、はいはい、この V 字ゾーンっていうんですか、はい、まで指来ないんで握りづらいかと思います。大人だとどうですか。大人だと、まあ、奥まで入るんで奥でがっつり掴みながらこっちも使いたい、あの4番の大きいバージョンっていう感じで使えると思うんで、サードショート、サードショート、でもショートだと結構大きいんで、はい、なんかサードでちょっとこっちも意識したいかなってっていう方向けですかね。ソフトの方の購入多いです。あ、ソフトボールの、はいはいはい、結構土手広くて深いんで、まあ、ボールが大きいですもんね。大きいですね、うん、でしっかり開くんで正直これあんまうち売れてないです。あ、そうなんですね、はい、006番、はい、なんでサンプルだけ用意してはあるんですけど、まあ、会えばっていう感じです。はい、006、はい、はい、で次が 006S ですね。 6S、はい、ラベル横タイプですね、はい、これの特徴としては窓はちょっと狭めです、はい、で指股ないです、土手も狭いです、はい、で結構しっかり開きます。なので、まあ、ウェブ下というより多分この真ん中を中心にこうちょっと握る感じかなっていう、はい、結構5と似てますか。そうですね、5をちょっとちっちゃくした感じなんで、中学公式であれば本当内野全般的にいけるかなっていう、特にまあショートサードに寄った方向で使いやすいかなっていう大きさですね。高校生であれば内野多分全般使いやすいと思うんで、結構おすすめはおすすめです。ただちょっとこう深さはあんまりないんで、このウェブ下から横のラインって言えばいいんですかね、はい、こっからヒンジにかけてのラインが、まあ、一応全部ポケットなのかなっていう、親指は残しながらこっちの4本指でこう持ってってあげるようなイメージが一番使いやすいかと思います。はい、はい、ありがとうございます、はい、でまあ、これも小柳スポーツにサンプルがありますので、すぜひはめてみて、はい、自分にどれが合うかっていうのを確かめてほしいかなと。はい、はい、ありがとうございます。はい、はい、というわけで今小柳さんに型の説明してもらったんですけど、はい、さっきのこのグローブの時に一度グリスを変えてるって言ったじゃないですか、はいはいはい、それは何か理由があるんですか。一応理由としたらこれ好みの問題とか、まあ、メーカーのコンセプトとかもよると思うんですけど、はい、今ちょっと外してきたのがあるんで、これこって書いてるのうちのグリスです、はい、書いてないの JB さんのもともと入ってるグリスになります。接着力弱いんですよ、ちょっとこうやって。あ、はい、はいはいはい、まあ、これの良さは逆に言うと補給面自由に使える、はい、まあ、面が張らないんで柔らかく使える。あ、はいはいはい、で、うちのグリスがめっちゃ接着力強いんですよ、こうやってちょっとこっちの方がべったりっていうか、べったりっていうか、はい、はい、
っていうグリスで、エビーさんのグラブの特徴でいくと皮めっちゃ硬いというかしっかりしてるんですね、はい、腰がしっかりしてて、こっちで見てもらうと早いですね。芯材がまずこの白いの親指にかけてこう入ってきます、はい、小指ですね。これここに 1,2,3 本奥に見えると思うんですけど、はい、指先にこう芯材入ってます、はい、何も入ってないのって真ん中じゃないですか、はいはい、なんで真ん中が柔らかいと握った時にここ握るじゃないですか、はい、指先硬くて真ん中柔らかいとどんどん中こうやってしぼんでいっちゃうんですよ。力がこう入ってくんで、はいはいはい、それは嫌だなって、せっかくいいグラブなのに中でダメにしちゃうんで、イメージとしては皮に対して芯材で補強してると思ってもらうと、中も補強した方が張って、そうそうです、はい、でこの曲がるとこだけ曲がった方が使用感いいなっていうので、はい、ちょっとこう接着力の強い硬いグリスにうちは入れ替えてます。あ、硬いんですね。ちょっと硬いです。あ、なるほど、はい、ていうか最初に入ったのはちょっと柔らかすぎちゃうかなっていう僕のイメージだと、なんでしっかり張って理想とする使い方をしやすいグリスにしてあります。なるほど、はい、っていうのでそこもこだわりというかこだわりポイントですね、はい、そのためにわざわざグリス作りました。あ、なるほど、そうなんですね、はい、なのでまあこういう状態であの手間を減らすために。なるほど、はい、はい、ありがとうございます、はい、というわけでですね、はい、今回和牛 JB の小柳スポーツさんのオリジナルグローブと、はい、あと型の紹介っていうのをしてもらいました。そうですね、はい、で今これですね、これなんかそれドンって出すと、はい、なんかちょっともったいない感はあるので、はい、5万円ぐらいの公式の内野手用グラブ、はい、キャッチャーミットキャッチャーミットがまず今来てます。一等ですよね、まあ、一等なり、まあ、特徴なりっていう形で、はいはい、ただまだそれ一社さんなんですよ。まだまだ来るんで4万ちょいの軟式用のトブバット、トブバット、はいはいはい、とあるバットですね、トブバットですね、はいはい、だったり、あと何ですかね、トレーニンググッズみたいなトレーニングバットだったり、はいはいはい、1万円ぐらいのも全然用意されてどんどん入ってきてますし、あとも2000円ぐらいのオイル、あのちょっといいオイル、はい、なんかもう結構入ってきてるんで、あとはあれか、あのちょっと出ましたね、今年も今年もそれいきますか、はい、抱き枕、抱き枕、抱き枕、はい、はい、とかも用意します。はい、お願いします。はい、はい、あと何がいいですか。あとそうですね、自分がもし学生の立場だったらやっぱパーカーとか、はい、あ、じゃあアパレル系も入れときましょう、はい、あのウィルソンとかウィルソンとかジャナックスとか、あとはラグさんとか、はいはいはい、はい、追加されるということ で、ね、また次の、まあ、どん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 今言ったのは入ってると思ってください。あ、この後また増えてくると増えてきます。ここで話が長くなりすぎたのでカットしますが、また詳細を後日追って動画で発表いたします。はい、というわけで本日は小柳スポーツさんで今日のこの時間から、はい、販売開始されているこちらの JB さんの、KSP 型の、はい、黒紫ですね、はい、ちょっと悪そうなそうです、ね、グローブの、はい、ご紹介と、あと JB の型番の紹介、はい、そして年末の小安ポックジのご紹介をいただきました、ね、はいはい、またですね、今後もその小安ポックジの景品っていうのも増えてくるということなんで、はい、こちらもまた動画で紹介していきます、はい、よろしくお願いします、はい、お願いします。小柳さんの SNS 概要欄からチェックしてみてください、はい、お願いします。はい、それでは今日の社長チャンネルは以上です。ありがとうございました。5年の時を経てついにブランドを立ち上げました。まずは GS グローブ、大糸ゴリスポのこだわりを詰め込んだ作品になってます。そしてこちらは GS スパイク、履くだけでゴリラみたいに足が速くなるかも。そして今回のプレゼント企画です。今回はクリスマス前ということでクリスマスプレゼント企画、前原スポーツさんよりご提供いただきましたローリングス軟式用プロエクセルの N6X 型になります。平裏には金の文字の刺繍が入っており、紐は話題のキャメルを使用しております。こちらをチャンネル登録&コメントで応募完了です。たくさんのご応募をお待ちしております。よいしょ。